佐藤俊一でございます。今日ね、3回目の放送になるんですけれどもね、やはりね、私がね、今回のね、参議院広島再選挙でね、掲げた公約のね、もう関わることなんでね、ぜひね、取り上げたいと思います。本当ね、これはハムネット様っていうね、ハムネット様っていうね、非正規ね、労働者、非正規のね、公務員労働者の方のね、がね、3月に集会をね、開かれたんですよね。非正規、特に女性のね、公務員のね、労働者の方がね、非正規の公務員の方がね、ちょうど3月20日、今年の3月20日ね、官製ワーキングプアのね、女性たちコロナ後のリアルっていうね、のね、実行委員会でね、行われましてね、その中のね、有志の方がね、こういうハムネットって言ってね、公務非正規女性全国ネットワークとね、これをね、立ち上げられました。略称ね、ハムネットってね、団体をね、立ち上げられた。まあ、略称もね、公務ね、とにかく公務。まだ、ただ、非常にやっぱりね、コロナの下でね、やっぱり非常にね、市民の皆さんもね、悩みをね、抱え込まれる皆さん多いですよね。まあ、失業のこともそうですし、ね、まあ、子育てのこともそうですしね、まあ、DV 性暴力被害もそうです。介護のこともそうです。いろんなね、まあ、生活上の悩みね、非常に増えてる。だから、ね、それに対応して、おられるね、じゃあ、役所の窓口の人、こういう人たちが非常にね、まあ、もうテレビ等でも皆さんもね、だいぶ浸透してきてるけど、本当ね、高い専門性をね、お持ちでありながらね、要は非正規というね、働き方しかないと。ね、自治体によっては本当に、こういうね、ことにしたいと思ったらね、こういうね、やりがいのね、人助けの仕事をしたいと思ったら、非正規しかないっていうね、ことが多いわけですよね。で、そういう状況があると。ね。これに対してね、やっぱり、中でね、やっぱり、コロナの下で、やっぱりね、非常に厳しいと、いう状況に、本当、相談とかがね、殺到するにもかかわらずね、本当、大変な状況というね、皆さんですね。本当ね、なんていうかな。私自身もね、広島市役所ね、のね、非正規ね、公務員の皆さんとね、一緒にね、活動ね、させてもらってます。労働組合で活動させてもらってますけどね。本当ね、皆さんね、私なんかよっぽどね、よう勉強してね、専門性があるにもかかわらず、本当に手取りが低いとか、そういう状況はあるわけですね。不安定とかね。残業がね、カウントされない。もういろんなものはね、やっぱりそうね。おかしいんだけどね。なかなか是正されない。まあ民間だったらね、労働契約法っていうものがあってね。一応ね、建前上はね、均等待遇にせんといけんのだけどね。やっぱりこの公務員ね、会計認定職員の制度整備されてもね、じゃあ、ボーナスは出るようになったけど、じゃあ、基本給は削られるとかね、そういう問題もね、いろいろ起きてるというね、まあそういう状況ですよね。まあとにかくこのね、非正規ね、労働者のね、従事者のね、まあ緊急のアンケート調査っていうのね、この公務非正規女性ネット、全国ネットワークというところ様というところにね、されています。ぜひね、皆さんにもね、回答ね、していただければというふうに思うんですよ。本当ね。ぜひね、よろしくね、ご協力ね、お願い申し上げます。本当に、私、ね、政治家だけにできる話じゃなくてね、やっぱり皆さんがね、実態をね、しっかりね、声を上げていただくと。ね、
それとやっぱ車の両輪でね、やっぱ政治家がね、国会なりね、県議会なり市議会なりでね、取り上げていくって車の両輪でね、これぜひね、やっていきましょう。ね、私、佐藤翔一もしっかりね、協力していきますんでね、よろしくね、お願い申し上げます。本当ね、調査票にね、回答に、これはね、両方あるんじゃないかな、ホームがね、ホームとね、直接ホームでね、回答もできるんですよね。直接のね、ホームでもね、回答がね、できますんでね、これは直接、ホームでね、回答もできますね。やっぱりできる、できる、できる、できる。ね、できる。ホームでもね、回答ができそうなんで、よろしくね、ぜひね、よろしくね、ご協力いただければというふうにね、思うわけです。ということでね、皆さんね、ぜひね、よろしくお願い申し上げます。それではね、皆さん、ホームの方でね、回答できますので、ぜひね、よろしくお願いいたしますね。はい。それではね、皆さん、ちょっとここら辺でね、じゃあ、失礼をね、いたしますね。本当ね、今、この状況、本当に改善しないといけんしね、ぜひ皆さんと一緒に、改善をね、していきたいと思います。よろしくお願い申し上げます。